テルカダール、地下牢獄。びっくりした。正面からぶつかって。びっくりした。やめてや。敵かと思ったんやけど、一瞬。砦を王様が守ってくれるのはいいんやけどさ。グレイグと二人旅？びっくりした。なんかと思った。めちゃくちゃ気まずくない？あの感じ。くーん。寝てるね。あ、びっくりした。赤ちゃん。静かに。赤ちゃんが眠ったところだから、悪いんだけど話しかけないでおくれ。大変だね。そっか、個室ってわけにもいかんもんね。へぇ、スー、あなた、グス。旦那さんは、ここにはいないのかい？いよいよ出発なさるのですね。魔物どもに感づかれぬよう、砦の民たちは見送りを禁じられております。あ、そうなんや。しかし言葉はなくとも、皆の心は一つ。作戦が成功し、あなたが無事に戻られることを心から祈っております。お気をつけて。まあ、そっか、空からの偵察部隊とかおったらね。なんかみんなが、砦の入り口とかに集合しとったら、確かに怪しいか。ノック。愛と信頼のゴールド銀行やった。宝箱あるって思ったのに。君は大丈夫なのかい？私、帰るお家がないの。大樹様が落っこちた日に、家族も友達もいなくなっちゃった。お兄ちゃん、私これからどうしたらいいのかな？と言われてもね。いや、まあ、こっちが原因なんだけども、申し訳ないけど何もできない。なんか陽気だな。陽気っすね。お見送りの言葉の代わりに、僕たちから音楽を送りましょう。どうぞ聞いていってくださいね。ありがとう。坊主頑張れよ。帰ってきたらとっておきの演奏を聞かせてやるからな。おっといけねえや。見送りの言葉は禁止だったな。秘密にしておいてくれよ。ねえ、それ左で何持ってんの？あ、これも楽器？なんかめっちゃ、なんていうの、あの、万華鏡みたいな。朝が来た、朝が来た。我らを照らす明日への光。テレカダールとは有名な歌の一節なのですが、朝が来ることのないこの最後の砦には必要のない歌でしたね。いや、朝が今季こそそういう歌が必要なんじゃないですかね。出ていく方向はこっちで合ってるか？え、その体勢で寝よん。ベッドで寝かせてあげて。子供たちを見ていたら、スリになる前にピアノガキの頃を思い出して、一人泣きしまったぜ。ベッドがないんだろうか。そんなところで、二段階ジャンプとかはできんねやね。いろんなゲームしよるけんさ、二段階ジャンプできるやつを今想像してやってしまった。何を塗っているかですって？今はまだ秘密よ。何を塗っているのか知りたかったら、無事に砦へ帰っていらっしゃい。いいこと？お姉さんとの約束よ。めっちゃ様子見しながら縫うやん。大丈夫それ。手元。お前のお母さんのペルラも、さっきまでこのテントにいたんだけど、一体どこへ行ったんだろうね。あれじゃない？こっそり、送り届けに、出てきてくれてるんじゃないだろうか。出口の方に。ここか？きっと。あれ？ここか。全然扉じゃないところに行きよった。最後の砦は我らデルカダール兵に任せて、毒闇を生む邪悪な魔物の正体を暴き、永遠に葬り去ってくださいませ。一つ先私から助言をするとすれば、お祈りや買い物は砦でお済ませください。砦の外は七にございます。じゃあまあ定期的に帰ってきて回復すればいいってことよね。体力が減ったら。出口、あ、待って、多分ペルラがおるんじゃないかな。マークが、あれ？どこ？あれ？ここか？ということは、あれ？あれ？待って、これはどこ？ここか。ちょ、待って。王様か？
なんだ、ペルラじゃないんかい。デルカダール城内に潜入できる地下水路に続く道は、デルカダールの丘の崖上にある。城の中へ入るにはあの道しかない。デルカダールの鍵があれば、地下水路から城内へ忍び込めるだろう。魔物どもに感づかれぬよう、見送りは禁じておるが、皆の心は一つ。その太郎は我らの希望じゃ。頼んだぞ。任せて。もうね、その道は一回通ったんで、私。ひどい扱いを受けていた間に一回通ったんで。じゃあこの辺にペルラおるんやのに、おらん。あなたとグレイグ様が、この大陸に生きる全ての人間の最後の希望です。どうかデルカダール城に救う、常闇を生む魔物を倒して、太陽の光を取り戻してください。常闇を生む魔物っていうのはなんかそういう名前の魔物なの？なんかすごい言いづらい言い回しやけどみんな言いよるよね。グレイグ様はリタリフォンと共に、トリデン外であなたを待っています。お気をつけて、ご分を祈っています。リタリフォンって何？誰？人？そもそもそこからやけど。ここは最後の砦。命の大事が地に落ちたとき、帰る場所を失った人間たちが生きるために作った最後の希望の地です。みんななんか石の村に大集合って感じよね。もうすでに外で待ち寄るってこと？デルカダール城に向かうよね。丘の上やったっけ。デルカダール城に繋がっとる丘の上。あれ結局お母さんおらんくなかった？絶対現れると思ったけど全く現れんかったんやけど。つら。あ、グレイがおったおった。こんな雨の中ごめんね、待たせて。待っとくれ。あ、来た。グレイグ様、お願いです。少しだけ息子と話をさせて。何でしょう。手短にな。行くのね。うん。何があってもへこたれるんじゃないよ。まあ、定期的に戻ってくるやろうけん大丈夫。しっかりお役目を果たしてくるんだよ。うん、了解です。あ、泣かないで。母さんも年かね。あたりがこう暗くっちゃあんたの顔も見えやしない。だからお願いだよ、今度は太陽の下であんたの顔をよく見せとくれ。早くちょっと晴れやかな世界に戻っていただきたいね。これは雨はデフォ必ず降っとる場面。これ時間がない、行くぞ。はい、息子をよろしくお願いいたします。うん、リタリフォン、ご婦人を。あ、リタリフォンってこれのこと？馬のことやった。何、そこの洞窟を抜けていけばいいの？母上や砦の民のことは心配するな。我が王が約束をたがえることは決してない。命を落として皆を守ってくださるだろう。我らの使命は、デルカダールの丘の崖上にある地下水路に道より城内に侵入し、常闇を生む魔物を打ち倒すこと。まずはデルカダールの丘にある導きの教会に行くぞ。そこを拠点に地下水路に道を探すのだ。デルカダールの丘にある導きの教会っていうのは前におったとこ？なんか、あれよね、その、神と一緒に目覚めた時に、そんな秒でついたんですけど、自分で移動していくと思ったよ。あ、ここあれか、あの女の子が救われたところか、グレイグに。私が水晶を通して下界を見よった時に。お、なんだおじさん。どうも、私は流れに旅商人。この辺りはどこもひどい有様ですが、教会は運よく無事だったようです。これも神様のおぼし飯。冒険の塩やベッドはまだ使えますから、中で体は休めるといいですよ。さて。
さてじゃないよ。みんななんかね、すごい切り替えるよね。めちゃくちゃ切り替えて商売しだすよね。とりあえず、デルカダールの丘の地下水路からデルカダール城へ潜入しよう。あ、地下水路へってもうあるやん、そこに。オッケー。オッケーって言いながら全然違う方向向いて行きよったこっちやわ。つらー。そして見える位置に飛び降りることもできないっていう。つらー。何の音だよ。しかし、なんか魔物に追いかけられてそうやけん、ああいう音の時ね、振り向きたくないんよね。まあでももう追いかけられるようなレベルではないと思うけど、なんとなく。あ、まあ、結構まっすぐではないか。すごいくねくねはしとるけど、意外とすんなり普通に行けそうな感じ。ひー怖いよ、首なしが、ひょこひょこと歩いている。ね、君たちさ、マジでさ、お話できないんですけど。この子はできないな。できないな。これが地下水路への裏道？よしよし。水の音がめっちゃする。あ、ここ。え、ここ？ここなんだ、上がるのか？絶対この自分の身長より高いところに飛び移っていくとか無理なんやけど。確実に絶対そんな力ないわ。塞がれてる？お、早速最後の砦に向かいようやないん、こいつら。え、もう動きが察知されたとかいうわけではなく。魔物たちが砦の方角に飛んでいく。我々にできるのは、信じることだけか。普通に日常かな。ぐずぐずしている暇はない。先を急ぐぞ。うん。戻ったらみんなやられてるとかないよね。デリカダール地下水路。よかった。なんか勝手に入ってったけど違ったらどうしようって思いよった今。そしてダーシュ。めっちゃ見えづらいんですけど。お、いいね。気持ちいい一本道やね。デリカダール地下水路。地下水路までやってきたよ。え、しかしこれは？地下牢獄。地下水路から地下牢獄を抜けてデリカダール城へ潜入しよう。なるほど。地下牢獄を抜けんといかんってことは、ここで道を渡るってことかな。あ、びっくりした。あれ、ぶつかったの？え、普通に隣すって抜けていったと思った。来ると。そう。うん、上出来だ。雪屋の戦いは避けたいんすよね、私。ひぃ。あ、消えた。消えた消えた。あ、これ、あれか。行けん場所が暗くなっとんかと思ったけど、まだ行ってない場所が暗くなっとるってことか。ってことは、この鍵の位置のところも行けるんやね。く。あ、違う。こっちじゃない。こっちや。へぇ。天井から落ちてきた？え、びっくりしたんやけど。そんなのリアルであったら絶対めちゃくちゃ悲鳴出そう。絶対気持ち悪いやん。天井からボブルスライム。普通にボブルスライムはね、可愛いけん好きなんですけど、あの現れ方はちょっとよろしくない。そして避けさせろよ。く、地獄の鎧。スクルト。すごい、なんか補助魔法をいっぱい使ってくれる。ありがたい。私基本的にね、補助魔法とかそういうの使わんけんさ。ん？こっちではないな。こっちか？勝利を我らに。え、てか何？牢屋を通り抜ける。
どうすればいいの？牢屋ってか牢獄？一緒か？お、デルカダールの鍵を使って扉を開けた。よしよしよし。ちょ、宝箱もね。アイナは賢者の聖水を見つけた。よし。デルカダール地下牢獄。びっくりした。正面からぶつかって。びっくりした。やめてや。敵かと思ったんやけど、一瞬。で、デルカダール城は一番左端か。よし。行くぜ。もうバッチリね。へへ、びっくり。やっぱ一気にはいけんか。どこかしらでは引っかかる。成敗してくれ。くそ。我らの勝利だ。どうせね、1、2発でやっつけるけん。めんどくさいんすよ。はい、ということで、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメント、ありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。